神戸岸田クリニック公式チャンネル。今回は止まらないくしゃみ。なんで何度も出るのって思いますよね。その原因を3つのポイントに絞ってめちゃくちゃ分かりやすく解説します。まず1つ目、アレルギー反応です。これが一番多いですね。花粉とかハウスダストに体が過剰防衛しちゃってる状態。透明でサラサラの鼻水や目のかゆみがサインですけど、熱は出ないのが特徴です。2つ目は風邪みたいな感染症。これはウイルスを外に追い出すための戦いの証拠。喉の痛みや熱も出ることが多いですね。鼻水もだんだん黄色っぽくネバネバしてくることがあります。これはウイルスと戦った白血球の死骸が混じった、つまり膿なんですね。そして最後3つ目はその他の刺激。アレルギーでも風邪でもない急な温度の変化とか、太陽みたいな強い光を見た時の反射、あとは故障なんかが原因になることもあります。詳しくは神戸岸田クリニックのホームページや YouTube を参考にしてください。